ユミレーネが教える勝玉運気予報。では運気指数からお伝えしていきます。宿玉三玉の3月の運気指数は6です。今月は夢や目標、教養が手に入る時です。物事を白黒はっきりさせて迷いをなくしましょう。では今月の運気の前に今年の運気からお伝えしていきます。宿玉三玉の方の2023年、今年の運気は実益の季節です。そして今月3月の運気は研究の季節です。では宿玉三玉の方の研究の季節を詳しくお伝えしていきます。物事に対して白黒はっきりさせなければならない時期になります。判断を見誤ったり、決断を先送りすることで火種を残す結果が生じることも。ただし慎重に仕事に取り組んできた人はこれまでの苦労が報われる時期でもあります。研究の季節では物事の本質を掘り下げて考え方をじっくり見極めることが重要になります。このように研究の季節では外へ向かうよりも内に意識を向けて、これから先のことを考え、目標や計画を立てる時です。内面を磨くことを心がけましょう。では予報へ行きます。こちら旧暦で表示しておりますので、1日からではなく3月6日から4月4日までが3月の運気となります。そして最も気になるこの3月の研究の季節と重なる8日、18、28、このように研究の月と研究の重なりがもう一度計画を見直す時です。いつやるのか、どこでやるのか、誰とやるのか、どのようにやるのか、まさに 5W1H ですね。では研究の季節の良い傾向と悪い傾向をお伝えしていきます。良い傾向に行くと目標や計画をしっかり立てると良いでしょう。しかし悪い傾向に行くと準備不足で目標や計画が立てられず不安になるので注意しましょう。そして良い傾向に行くと専門分野の知識を学ぶと良いでしょう。しかし悪い傾向に行くと準備不足で表現力が乏しくなり気苦労が多くなるので注意しましょう。そして良い傾向に行くと年長者からの教えや助けをプラスに転換すると良いでしょう。しかし悪い傾向に行くと年長者の感情が強くなり、その人たちに依存しやすいので注意しましょう。このように運気予報をチェックして毎月の傾向を知ることで、今何をすべきなのか行動の指針にしていきましょう。さあ皆さん、いかがでしたでしょうか。この勝玉運気予報はあなたの人生の季節で分かることのほんの一部です。あなたの運気をもっと詳しく知りたい方は、このような冊子もご準備しております。こちらにはさらに詳しく良い傾向、悪い傾向、起こり得る出来事、そしてその対策など詳しく記しております。また月のバイオリズムやあなたの今年の運気に合ったお気軽カレンダーなどご準備しております。あなたの運気をもっと詳しく知りたい方は、概要欄に LINE 公式アカウントの URL を貼っておりますので、そちらの方からお問い合わせください。よかったらチャンネル登録、グッドボタン、コメントよろしくお願いします。